も、ハセです。車が故障しちゃってね、レッカーで運ばれてきました。もうね、大変でした。オートマ、やっぱね、トラックのオートマはね、ダメだな。もう何回も壊れてるんだけど、もうほんとね、レッカー屋さんかっこよかったね。狭いところもね、ぐるーっと回ってきてね、最高にかっこよかった。回転とパチッとつけてね、どうもね、関根車両の、レッカー屋さんね、もう、ほんと感動的でしたね。素晴らしい。ちょっとね、いつ修理直るかわかんないけども、これからちょっとね、サービスの方に聞きたいと思います。バイ。おー、デブリワン、デブデブってことでね、ちょっとね、ミッションがね、壊れちゃってトラックがね、ちょっと乗れないんで、日野にね、修理に入れたんですけど、ちょっとね、もうしばらく直らないらしいんで、明日ね、荷物積み替えて、向かいの車が来る手配になったみたいなんで、今夜は泊まりってことでね、とりあえず、ご飯をね、近くで食べようと思って、来ました。なんかね、面白そうなやつがありましたね。パチンコ屋さんの下にラーメン屋があるよって聞いてきたんですけど、東京豚骨益子で、なんかね、ほら、ガッツ盛り二郎系。もうね、車壊れて最悪なんでね、ご飯食べて元気つけるしかないかな。てか安くない？値段がすっげー安い。麺 300g、 肉増し、野菜増し、これにしよっかな。いや、ネットカフェに泊まるか、ネットカフェの裏に銭湯があるから、そこにするかホテルにするか、まあ、迷ってんですけど、どうしよっかな。もうほんと最悪。飲み屋とかあればいいんだけどさ、何にもないからね。東京だけど足立区でさ、もうちょっと外れの方だからさ、ダメだね。まあ、コンビニで適当になんか暇つぶしになんか買ってね、ホテル手配してもらおうかな。まあ、とりあえず腹ごしらえに行ってきます。はい、じゃあね、入ってきましたけども、楽しみだな。はい、来ました。じゃーん。いただきます。
はい、どうもね、ラーメン食べてきましたけども、ホテルがさ、もうツインしか空いてないらしくて、シングルがどこも空いてないらしくて、もう最悪。とりあえずネットカフェ、なんかのネットカフェの方に行けばなんか駅が近いから、うん、なんか飲みにも行けるしみたいなこと言ってて、その途中になんか銭湯があるらしいんだけど、いやもうね、なんだろう、不幸中の幸いかもしんないけどさ、ホテルに泊まれると思ってたのにもう最悪、はあ、どこだフロア、お、ここだここだ、煙突がいい感じ、はぁ、あ、お風呂完了、お風呂完了ですわ、へぇ、東京中のはこんないなもんですかって感じやね、初めて銭湯入った、初めて銭湯入ってきたけど、いやしんどい、うん、暑い、めちゃめちゃ暑かった、うん、はぁ、あ、ちょっとね、泊まるとこ探さなあかんねやけどね、ホテルあかんから、なんかあのネットカフェか微量試写鉄的なとこがあるみたいなんで、そこに行こうと思うねんけど、ちょっとね、多分まだ寝れへんから、いっぱい引っ掛けてからね、美味しいなんかお酒でも飲んでから寝に行こうかな思うねんけど、はぁ、なんか焼き鳥ってあるね、もっちゃん焼き鳥、それ行ってみようか、なんかあれやね、ウド鈴木の旅してごめんねみたいやね、いやこんなんもええかわからんね、うん、焼き鳥もっちゃんこれ気になる、よいしょ、熱い風呂出て、これはもう酒がたまらんパターンやな、いやしかしこうなんか夜なんちゅうやろね、こうやって歩くっちゅうのがね、うん、たまらんね、なんかこう荷物持って、もうちょっとした距離でもこうやって歩くのがかな、田舎もんにはきついわ、とりあえずコンビニへ行こう、コンビニへ、なんかここでなんかあるかな、お酒でも、はい、ちょっとね、じゃーん、ビール買ってきました、ビール1本買ってきました、コンビニでね、どうしようかな、そこの焼き鳥焼きになったけどな、うーん、もうビデオルーム行って寝ようかな、でも寝られへんし微妙やな、まあでもつまみとチーズとかね、いっぱい買ってきたからね、これで、ビデオルーム泊まってね、ゆっくりしようかなと思ってみたり、どうしようかなみたいなね、まあちょっともうちょっとね、プラプラ歩きましょうか、大丈夫かいな、立てへんで、もうベロベロやで、危ないで、おっちゃん、おいしょ、大丈夫かいな、おっちゃんよ、すいません、いやいやいや、危ないで、気ぃつけてよ、これなんかいろいろ落としてはるわ、これ、大丈夫かい、あかんで、ああ、ん、危ないで、おっちゃん、すいません、すいません気ぃつけて帰ってよ、すいません、うん、そっか、終わりか、もう9時やもんな、うん、5時からやってるみたいやけど、もうおしまいやってことで、あー、階段偉い、風呂暑かったし、
荷物もひとまとめにしてくれたけど、さっきのコンビニのおばちゃん。なんか、歩道橋ってこんなにないんやね。お、田舎もんには応えるわ。よう歩かへん、こんな草履で。おお、なんやろ、見えてる範囲での移動がこんなしんどいとは。これはビール買うといて正解やな。もう飲むとこ閉まるな、個人のとこは。よいしょ、銭湯の方へ戻ってきたけども、4号線日本橋まで14キロ、ポスト。そうか、なんかちょっといっぱいうまいもん食べて、ちょっといっぱいなあ引っ掛けたかってんけど、あかんな。さっさとビデオルーム行こうか。なんかあんのかな、アイスかなんか。こんなとこに家がある、家がある。東京って感じだね。いやー、やたら銭湯暑かったからね。やっぱあれか、いろいろ聞いてるとみんな毎日入ってるわけじゃちゃうんやね。普段はシャワーで、たまにこう2日に1回かね、3日に1回こう銭湯に来るっていう感じやね。480円やったかな、結構高かった。子供80円やったけど、中学校まで180円やったかな。だから銭湯って結構高いんやね。うん、タオルもくれへんし、いろんなの考えたらやっぱ温泉の方がリーズナブルやな。にしても偉い。さあ、今日の宿はここで、このビデオルームでええかな。お、ホテルに比べたらだいぶ安い。ツインの部屋しか空いてないって言われたら8000円って言われたから、あ、すげえ。ソファーベッド、リクライニングシート、フラットマット、いろいろあるやん。これあれか、ナバリにある悠々空間と一緒や。いろいろあんねやね。何がええから寝んの。ソファーベッドがええんかな。フラットマットは結構なんかベタベタして嫌やったから、ソファーベッドがええかな。全室快適防音ルーム。でも俺布団がないと寝られへんやんか。そんなのあるわけないか。しゃーないの。サラリーマンの味方、花太郎グループ。これ結構有名なあれか。サラリーマンにもなんとかって言うてたから、昨日の人いろんなとこにあるやつ。カプセルホテルよりネットカフェより広々快適。90分1000円ってことは、まあかかっても1150円やったら安いよね。ランドリーコーナー。あ、ランドリーもあんの。シャワーあったやん。なんや、シャワーあったやんけ。これ銭湯も良かったけど、ほらあえて銭湯行かんでも良かった。シャワールームあるやん。コミック見放題やろ。ハイスペックパソコン、 Wi-Fi 使えるし、色々あるやん。
お名簿とかも売ってる。あ、パンツとかシャツも売ってんねん。これすごいやん、ホテルよりええやん。まあ俺のサイズはないやろ。エロビもめっちゃある。いや、これ楽しそうやな。ええな、どこにしよう。もう飲み屋ええわ、諦めようか。ビール買うてきたし。うん、ほな明日朝8時から日の明くみたいやけど、もうね、ミッション、7の日のからね発送するみたい。うん、あ、7の日のが発注かけてメーカーから来るんかどっちかわからんけども、もうおよそね1週間半ぐらいはあの自分のトラック乗れへんから、最悪ですわ。うん、とりあえず明日ね、僕の荷物積み替えに、積み替えっていうかね、あの明日来る、登ってくる車が、今日積んだ荷物積んでね、僕乗せて帰ってくれるみたいやから、それまで難民やけど。いや、惜しかったな。もうちょっと街中やったらさ、飲みに行けたのにな、いろんなとこ。下田な。ほんまやな、もうちょっと都心の方行きたかったな。まああかんわ、車もバイクもないことにはどうにもならんな。で、またこう都会の日のは冷たい。うん、なんか対応がさ、まあマニュアル通りって感じやな。結構ね、ミッションが粉々になってたみたいやわ。なんか破片とかいろいろ汚れたオイルが出てきたみたいやわ。うん、多分新品に変えるんちゃうかな。まあええけど。あ、すげえ、完全防音個室。これ YouTube 見るのにめっちゃええやん。てか動画の撮影もできるんじゃん。イヤホンいらんって書いてるわ。めっちゃええやん。中で動画の撮影とか編集とかしようかな。はい、ほな皆さん、とりあえずまた明日か中でね、あの撮れそうやったら撮ります。あ、逆向いてた、ごめん。こっち向けたかな、意味ないね。よいしょ。はぁ、まあでも疲れた。まあ車故障ばっかりかなんな。オートマはすぐこれや。うん、動かへんようになった。ほんまにすぐ動かへんからね。ミッションやったらまだね、おかしなっても多少はあの使えるギアで1足壊れても2足とかで動けんやけど、オートマはな、モーター壊れたりクラッチ壊れたりしたらもうあかんわ、ほんま。その場から動かれへんようになるからな。うん、でも久しぶりにっていうかあれやな、初めて、僕初めてや銭湯行ったんね。ああ、ええね銭湯。まあなんやろ、高かったけど、まあなんやろ、ここにシャワーがあるの知ってたらさ、元から銭湯なんか行かへんかったけど、うん、まあでもよかった。銭湯なんやろね、暑い、めっちゃ暑かったお湯が。うん、やっぱあれやね、その皆さん、毎日普段はシャワーで週に1回とか、まあ2日に1回とかさ、あの銭湯に来るような感じやね。なんかいろいろ聞いてたらみんなわーわー喋ってやったわ。みんなもう顔なじみなんやろな。僕なんか多分見かけへん顔やから浮いとったやろな、わからんけど。よいしょー、ブランケット、こんなん貸してくれました。これね、もう布団なかったら寝れへんから、こういうのあるだけでも多少ちょっとちゃうわ。ちょっと、ああよいしょ。これスリッパ貸してくれましたね。なんか、あ、これなんか B さんみたいな、すごいな。どうなってんの？あ、こうなってんのか。うん、悪くないね。あ、俺履けるかな、これサイズ。あ、まあ、あ、すげえ、ぴったり。これええわ、ちょうど入るわ。お、あ、ぴったりしててええね、このスリッパ。ほんでエッチな DVD 借りてきました。エッチな DVD、 これ6本選べって言われたからね、絶対選ばなあかんねんけど。潮吹きスペシャル、マシンバイブ犯しまくる、絶頂悪夢で痙攣しても止まらない、ムチムチ爆乳娘と仲出しデート、マグロ物産素人オタク訪問、ファン感謝祭、線釣りしてみたら興奮しちゃったエッチな素人娘たちと、あとあれやね、このアニメもんのやつやね、制裁ってやつやね。
まあ何のこっちゃわからへん、あのパッケージやといろいろ細かく書いてあったんやけど、タイトルだけやったら何が何のこっちゃわからんね。まあほとんどね、ぽっちゃりもんと、あと何やろね、マシンバイブとか、あの潮吹きとか、なんていうの、電魔とか、そういうな両直もんのやつと、あとはアニメ1本と、あと洋ピンのやつ1つ、外人のやつ、外人さんのやつな1本借りたよと思うんだけど、1,2,3,4,5,6本やな、6本やってる。まあこれ気に入らんかったら、なんちゅうの、交換に行けるから、なんぼでもいっぱいあった。うん、ええよ、これは。はぁ、面白い面白い。うん、なんやろね。初めての経験するって面白いね。今日は初めてのこといっぱいやわ。うん、なんかもう、なんちゅうの、ね、あれはゴリゴリやったけど、車が壊れるのはゴリゴリやったけどさ。何これ。なんか関係ないんか。あ、アンドロイド、あれ、Wi-Fi 充電しよう。うん、よしよし、いい感じやな。会社の携帯の充電器も借りてよかった。まあ、今 75% あったらあれやろ。イヤホンいらんっていうのがええね。ほんで、なんかあれやわ、さっき飲み屋焼き鳥行こうと思ったんやけど、ちょっともう時間がさ、ちょうど終わりの時やって、残念やったな。DVD ポチッ、これかな。お、よしよし、何見よっかな。あ、これかな、まあ、マシンバイブ、犯しまくる、これにしよう、うん、あ、でもあれか。まあ、あんまりあれやね、なんちゅうの、しょうもない動画ばっか撮ってるもしゃあないから、まあこんな感じですわ。ビデオルーム、ビデオ試写っていうかな、初めて僕利用しますけど、結構ええ感じですわ。トイレもめっちゃ綺麗やし、うん、シャワーもあるらしいし、なんかもう清掃がものすごい行き届いてる気がする。だからこういうとこってなんか汚いんかなと思ったけど、それは全然問題ないぐらいめっちゃ綺麗に使われてるね。やっぱホテルと、勝負するっていうんかな、素晴らしいわ。うん、これはやっぱウケるよ。うん、各地に増えてるけど、なんでそんな増えんのかな思ったけどね、やっぱすごいわ。ああ、これは意味ある。よいしょ。ほな、何しましょうかな。まあとりあえずトラック故障してね、1週間半ぐらいかは自分のトラックね、修理待ちですわ。うん、だから違う人のトラック乗ると思うし、また辛いな。自分の布団なかったら寝れへんからな、僕。うん、慣れへん車乗んのも得意ちゃうし。明日な、どうしよう。明日荷物いっぱいやな。着替えから何からもう全部ナビを持って帰るかな。めんどくさいけど。悩みますわ、いろいろね。何外して帰らなあかんのか。困ったな。やっとデコデコ買うてね、これからね、また無線もできるかなって思ってたんやけど。全然あかんねえ、ミッションなんかあれやったらしい。なんか欠けてたんかな。なんかガリガリなんか鉄くずみたいな、いろいろオイルの中に混じってたみたいやから、やっぱあれやね、欠けてたんやね。まあその破片とかがはい、じゃあね、よいしょっと、こんな感じでね、ビデオルームっていうのはこういったね、まあ2畳ぐらいの部屋ですね。はい、こんな感じになってます。はい、もうね、ビール飲んでビデオ見てね、寝ようかなって感じになってます。これもね、リクライニングベッドなんで倒れるようになってるんでね、いいですよね。で、こうやってブランケットもありますしね、もうズボン脱いでゆっくりしようかなって感じです。よいしょ。なんかこういうのは枕みたいなのがついてますね。よいしょ。だから全体映りづらいな、やっぱ狭いからか。こんな感じになってます。こんな感じでね、いいでしょ結構。あれ？
あれどうなった？あ、こういうことね。うん。はいはい言うてね。うん。じゃあまた、動画ね、撮ります。まあもう今日はね、なんか疲れたかなんかよくわかんないけども、とりあえず寝ます。よいしょ。大瓶1本買ったんでね、はい、楽しみたいと思います。バイ。